キレス腱断裂から4週間が経ちました。ギプスの角度を変えてもらってから1週間が経ったところです。前回はこういう角度だったんであれだったんですけど、今はもう結構平行になるような角度になってるので、なんか足が痛いみたいなこともない状態です。先生曰くこのかかとのところにちょっとアキレス腱になりかけてる部分ができてるっていうお話なので、この角度にしてどれぐらいそれが伸びていくかっていうところでございます。で、前回よりもね短めにしてもらったのでより負担がないです。はい、そんな感じです。今日はピクニックに行ってきます。